じゃあもう行きます。はい、頑張って。全体のバランスを見てみましょう。1はアビームからクォーターへとジャイブラインを風下に落とします。2はセールに体を近づけるようにしながら3のマストを前に押し出します。ターンの最も深いポジションです。できる限り体を低く保ち、目線はブームの下より覗き込むようにしてジャイブの進行方向を見るように心がけましょう。マストは内傾するとともに若干の前傾が必要です。セールチェンジのタイミングポイント、まず全体の流れを見てみましょう。
ビームから1でジャイブのきっかけを作り、クォーターで風下に下り、2のジャイブの深いポイントにおいてセールを素早く返します。ここでセールを素早く返します。陸上トレーニングを思い出してください。マスト手をスライドさせ、ブーム手はブームを突き放し、マストをつかみ、ターンの内側に強く引くことが素早いセールチェンジとなります。次で見てみましょう。ブームを突き放し、マストをジャイブの内側に引っ込みます。フットチェンジのタイミングポイント、ターンのピークを超えてランニングの角度になったら、徐々に引っ込んでいたセールを緩めながら重心を前方に移動してスタンスを入れ替えます。前足をストラップから抜き、ボードの中心に置き、重心を前方に移動して後ろ足を蹴り出すように足を入れ替えます。スタンスを素早く入れ替えることによってボードの安定とスピードを保ちます。重心移動をスムーズに行うことによりスピードが落ちるのを防ぎます。足の入れ替えが終わったら、ほぼ同時にセールの開始を始めます。最後の仕上げ、陸上トレーニングの基本的な動作から水上での重要なポイントを説明してきましたが、それらの1番から8番の項目以外にもジャイブ上達になるポイントは数多くあります。例えば尾風時にクリューファーストでゆっくりと走る練習をしたりすることは大切です。またジャイブができる人の後をついていくことによりジャイブに対しての角度を学ぶこともできます。大事なことは自分より上手い人のジャイブをゲレンデで探してみることです。正しい知識を得ることができるはずです。ジャイブの練習にオーバーセールは絶対禁物です。自分がコントロールできる範囲の中で最も速いスピードからジャイブにアプローチするように心がけましょう。皆さんのテクニックの上達にお役に立てることを期待します。